皆さんこんばんは、シンガーソングライターの瀬田です。今週1週間いかがお過ごしだったでしょうか。瀬田のオールナイトニッポン愛も今回で第25回。やっという間ですね。5月から始まったのかな、始まってあっという間でございます。11月も今日を入れてあと4日。前回も言いましたが、今年は突っ走りました。ショールームでは今日で連続66日目。毎日配信まだ突っ走り中でございます。いやー、自分でもすごいなと褒めてやりたいところなんですが、そんな私のこの1週間と言いますと、まあ急にね寒くなってきて、秋から冬になったなという感じなんですが、季節の変わり目になるとね、私の身にあることが起こるんですよ。そう、肌荒れ、肌荒れがやってきて誰かいい皮膚科教えていただきたいですね。なんて言うんでしょうか、乾燥なのかな。10代の頃はね、季節が変わろうが何しようが耐えうる、私のね耐えてきたお肌がですね、26歳になって、季節が変わり目のごとく肌荒れがやってくるっていうねぜひいい夫婦か、知っている方はですね、YouTube ライブの方でコメントよろしくお願いします。ということで、今日のパートナーは日本放送の節丸さんと放送作家の三枝さんです。前回音ドラマの第1話をご紹介したのですが、今回は第2話を聞いていただこうと思っております。その前にいよいよ来週から12月に突入します。12月までの予定だったこの瀬田のオールナイトニッポン愛、来年はどうなるんでしょうかという気になる点も含め、節丸さんにお聞きしようと思います。それでは瀬田のオールナイトニッポン愛始まります。夜行バスに朝が来る、薄い青色の空だ、流れ星が流れてく。嘘が棘になって刺さる。
ただいたのは11月15日にリリースしました片道の夜行バスでした。ということでね、今ちょっと鼻息が入ったんですけれども今日はあの節丸さんと西草さんがいらっしゃっております。こんばんは。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。節丸さんがね、はい、あのいつも曲が流れてる間ずっと喋ってるんですよね。本当に本当すごい。もうしかも爆弾発言ばっかりしてるの。で私片耳であと何十秒ですみたいなこと聞きながら、もうこの人いつになったら喋るのやめるんだろうと思ってたらギリギリで喋るのやめて。プロだからね。本当ね、困ったおじさまでございます。プロなんで分かりますよ。ということでね、あの節丸さんはこの間フジテレビ の、 あの深夜番組のチューンというね番組で、私ちょっと2週間特集していただいたんですが、1週目の時、出ていただいてありがとうございました。とんでもございません。あのインタビューにね答えてくださって、はい、あの私をね褒めてくださっていたんですけれども、はい、覚えてますかその内容。さっき言われて、うん、何喋ったっけってなったんですよ。まあ、あの、うん、確になることは自分の中でもちろん覚えてるんですけど、うん、はいはい、言われないと何喋ったか思い出せないでほら、はいはい、テレビだからどこ使われたかも分かんないじゃん。あ、そうですね、あのね、まあ、短かったんですけれども、節丸さんとあとタワレコード新宿店 の、うん、あの方2人がこう紹介されていて、節丸さんはとりあえずあのやっぱり仕事柄いろんな人と会うんだけれども、だからカテゴライズができるんだと会った人のことをね。なんだけど私瀬田とね会った時にはなんかこう誰とも言えないカテゴライズできないなんだかわからない面白さがあったみたいなことを言ってくださっていて、はい、でさらに最近はちょっと分かりかけてきたかなみたいなことをおっしゃってたんですけど、はいはい、それを忘れてると、はい、忘れてますね。いやいやいや、そう思ってます。思ってることは本心ですからね。よかったです。大嘘つきかと思いました。いやいや、覚えてます覚えてます。そうね、言われたら思い出します。いやね、ありがとうございました、はい、本当にあの愛を感じました。忘れてたとしても愛を感じた、あのコメントありがとうございました。とんでもありません。あのということで、今日はですね、あの5回目かなこの3人でやるのは、ということでなかなかあの温まってきたと思うんですよ3人のトークが、なので今だから言える〇〇みたいなね話をしていけたらいいなと思っていて、はい、今だから言えるあの出会いの印象とかね、うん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 、ちなみにじゃあ節丸さん、はい、最初今だから言える私と出会った時の印象。今だから、うん、いや、あの僕言いたいこと最初から言っているので今だから言えることは一つもないんですよ、はい、全部言ってるんで。だから、はい、印象あのなんかこうこれは言いにくいなみたいなことはなくて、はい、うん、全部言ってるから その今だから言えるはないんですけど、はいはい、ただ、うん、今日、うん、った時に俺なんか変わったねって僕、うん、さっき言いましたけど、はい、なんか変わったと思いますね。え、だからそれね肌荒れじゃないって言ったんだけど、違う違う違う。もしもそうだとしたら肌ツヤが良くなってる感じですね。あ、本当ですか。うん、え、あ、本当、うんうん、ありがとうございます。なんか抜け感みたいなのはちょっと思ったの。なんだろう、若干ね、この回に関しては吹っ切れたっていうのはありますね。この回に関してはこの回はやっぱりね、うんうん、年齢差がね、うん、高い幅がすごいんですよ。はいはい、ね、特に節丸さんがね、一番おさんだ、節丸さんがね、はい、はい、そうだからやっぱりあのこう距離感がなかなかつかめるのに時間がかかったっていうのもあったんだと思うんですけど、最近はもうそういうの考えなくても別にね、あのここで死ぬほど恨まれることはないだろうと思って、あの飛び込んでみようみたいな感じになったのかなって。でもね、それってよくあるおっさんの勘違いなんですけど、僕は最初から同じ目線で喋ったつもりなんですけど、相手は全然そんなことがなくてすごい遠慮してるっていうよくありますよね。確かに、うん、特にね、節丸さんはもうあのマシンガントークですから。そうすか、はい、会った時に僕は打ち解けたと思ってるんだけど、はい、むしろ打ち解けてなかったんだなって後でわかるみたいな、ね、まあそうですね、そういう感じする。そうですね。それが今だから言えるだよね。だからね、今だから言えるだ。本当の今だから言えるだ。それが今だから言えるだ。これが今だから言える、聞いちゃったよ。いやで、ね、なんかね、あのまあ本当最初のね印象は今だから言うけど、本当に餅つきだったら、うん、本当に手をこうやって入れる隙間がないぐらいずっと一人でつき続けてるって感じだったの。だからもう私ただひたすらうなずいてたの。っていうね、
やばいっすね。やばいです、うん、やばい人だなと思いました。本当ですか。はい、まあでも面白いですよね本当に。そうか、今まで出会ったことがない人種です。本当ですか、はい、いるでしょうこういう人。いやどうだろう、私はお会いしたことなかったですね意外と。なんかその、うん、別にそれ自分の話になっちゃうんだよなんですけど、はいはい、今だから言えるじゃないですけど、うん、なんかやっぱりそのあのよく喋りすぎて後悔することがあるんですよね、うん、はいはいはい、うん、最近実はちょっとある人と喋ってて、うん、ある人が途中で怒り出したんですよ、うん、おお、はい、それで、ね、それはやっぱさっきのズレなんですよ。さっきのっていうのはさっきの要するに、うん、自分で分かり合えてるつもりなんだけど、うんうん、向こうはものすごい炎上してたみたいな。あーはいはい、そんで、まあ、怒る人も面と向かって怒るんじゃないですけど、うん、すいませんちょっとそれ失礼じゃないですかねみたいな感じで言われて、はい、でも今のままやったって売れないよみたいな話なわけ。あーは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 は、そりゃ火に油ですね。そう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 、はい、そうなんだみたいなのがありましたね、うん、まあね、だから適当にできないんでしょうねきっとね、節丸さんは、うん、適当にあそうだねとか言えばいいところが思ったまんまこう熱が入っちゃって言っちゃうんですよ、うん、いやだからそういう意味では、うん、僕が分かり合えてるっていうレベルと相手が分かり合ってるレベルって相当差があるってことなんですけど、僕も誰に対しても言うわけじゃないつもりなんですけど、はいはいはい、相当前提をこう積み重ねて、うん、説明してたつもり、うんうんうん、だからよく言うのが、うん、要するに結構まあ正しい方たちかないか別にして立命なので、うんはいはい、答えようがありませんっていう。あまあ確かに一番喧嘩したくないタイプですね、うん、そうですか。だからで、はい、意外にその最終的にズワーッといったあげく自分の勘違いだったりすることがあって後で落ち込んだりする、うん、あ落ち込むんだ、うん、やっぱ落ち込むんだ。いやだってねインタビューで答えたことすら忘れちゃってる人が自分が言ったことでやっぱり、うんまあ、もしかしたら結構節丸さんは自分自身がちょっと若干アーティスト気質を持ってるのかもしれないですよ、うん、意外と自分のことを見てるっていうか、はい、その昔はそれ言われて嬉しかったんですけど、うんうんうん、今あんまり嬉しくないんじゃない。あ今響かなかった。あじゃあ引っ込めます。いや響くんだけど。でも今それじゃまずいよねみたいな。うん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 、いい大人になってくると、はい、あの人はアーティストだからって大体悪口なんですよ。あわかります。わかる、まあはい、まあ、あの人はアーティストだからね、大体悪口です、はいはいはい、まあ、今そっちのニュアンスもさなんかやっぱあるから、うん、反省しようと思う。無邪気にはまあまあ思、はいつ、はい、き全部喋っちゃうしなとかさ、うんうん、そんなあるんですけど、ね、うんうん、だけど大人としては反省しようと。三枝さん隣でずっとケケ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 笑ってらっしゃいますけれども、ね、うん、瀬田さんのなんか今だから言える方、はい、結構今ぶっこんでましたよね。ちょいちょい、いやちょっとあそんな後悔する人なんですねみたいな、そういうこと考えてるんですねみたいな。ちょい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 、うんね、もう未体験の生物なんですよ私にとって三枝さんは。三枝さんじゃない、あ違う、節丸さんが、はい、あ今間違えました、節丸さんが未体験の生物なんだんで、僕一回うん、瀬田さんの、うんうん、ね、曲のミュージシャンやってるやつ、はい、ね、佐橋さんとかと思って、佐橋さんともすごい話がその時盛り上がってあったんで、はいはい、だからなんかいや佐橋さんとそんなに変わらなくないかすか、うん、ニュアンス的には。いや全然違いますよ、全然違うんだ、はい、もちろん あの方は素晴らしいですね、そういうね、その、はいはい、うん、そういうことのレベルではなくて、なんか人間としてはタイプ似てない、うん、あまあでも佐橋さんの方が無邪気かもしれないですね。あ、そう、まあ、そこはやっぱりそれこそ、ね、トゲがないかな、毒がないっていうか、悪口じゃない。違う違う。どうしようだけどね、佐橋さんはやっぱり思うのが、まあ、今佐橋さんがいない場所でね喋、うん、っててあれなんですけれども、はい、別に本人にも言えることなんですけど、まあ、普段ねいろんなメンバーベースとかドラムとかいろんなそのバンドメンバーをまとめてるバンマスをやられることが多かったりするので、やっぱりね怒りそうなこととか、なんか嫌なことは絶対言わないんですけど、でもなんかこう子供っぽくて無邪気っていう感じなんです。無邪気で本当のこと言いそうじゃん、なんか。あないなあんまり、その結構気をずっと使ってらっしゃる、はい、ああ見えてっていう方ですね、いやそう俺も気を使ってますよ。いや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 、まあでもね違う
違う、あの気を使えないことは悪いことじゃないくって、それがまたい、うん、なんで私こんなに節丸さんのことなんか大丈夫です、絆創膏あと何枚いります？いやいやでもね、うん、あのそれぞれがそれぞれいいわけなんでね、はい、大丈夫です、そういうまとめにしましょう、はいはい、傷だらけでも走れるタイプ、いやいやてかそもそも傷つかない、いやいや、ま、三枝さんはどうですか、今だから言える私との第一印象とか。第一印象、はい、でも本当今見てて思ったんですけど、うんうん、別になんか最初から言えなかったこととかって別に僕もないですけど、はい、なんか今見てて思ったのは、うん、なんかね、最初見た時に原稿にものすごい書き込む方なんだなっていう、うん、はい、思って、今もそうじゃないですか、はい、今も書き込みますね、でもなんか、うん、これ言っていいのかな、うん、何なんかね、うん、あれなんですよ、原稿の例えば一部の大事なキーワードだけ印つけてる人って信用できるんですけど、はい、なんかいっぱい印つけてる人ってなんかね結局だったら全部読めばいいじゃんっていう、ああ思ったりするところが、うん、を最初に会った時に思ったって今思い出しました。え、やばい、もう続き喋れないかも。おお、すごいぶっこむじゃん。今の怖いですね。怖い怖い怖い。怖い怖い、え、そうなんですか、信用されてなかったんですね。いやいやいや、じゃあ最初。そういうことじゃないですけど、はいはいはい、なんか。なんかだったら全部普通に読めばいいのになっていう考え方の人、まあもともとそもそもですけど、こうやってあのラジオのなん DJ とは自分では言えないですけれども、なんて言うんでしょうか、喋り手としてね、あのやる顔決まってますね、じゃあお借りしますね、パーソナリティ、はい、パーソナリティなるものをねやることが今までなかったっていうのもあって、はいはい、で普段は本当にあのシンガーソングライター以上のことはあのやってこなかったので、だからもうものすごく不安だったんですよ。いや、わかります、わかります。もうだからもしとか、もしここでなんとかだったらっていう仮定をめちゃくちゃして準備しないと喋れないっていうね、うん、ところなんですよね。だから最近はちょっと慣れてきてパッて見るぐらいにはなってきてはいるんですが、やっぱり書かないとちょっと不安っていう感じなんで、うん、それがなんで信用できないんですか。すごく根に持つな、私それは根に持つな。このテーマやめた方がよかったんですよ。誰も得してないんですよ。私は西草さんは最初はあんまりなんて言うんだ、本当に分かんなかったんですよ。もう西草さんあんまり喋んないじゃないですか、はい、自分からね、うん、俺もそう思うっていうタイプじゃないから、だからでも僕もそのさっきの餅つきで言うと、はい、いつ入りゃいいんだろうっていうのは俺が喋りすぎて、いやいや多分私たち2人じゃない、喋りすぎてるの多分。いやでもね、だからなんか思ってたんですけど、だからそれこそ私そのこのね、この後はい、皆さんにも聞いてもらいますが、音ドラマの制作が始まってオーディションとかこうさせていただいたりとか、こうそのなんかこう話し合いとか、打ち合わせとかしているうちに、ちょっとなんかこう私的にはあ、ちゃんと人間なんだ、人間なんだっていうか、だけどちゃんと愛がある人たちなんだな、じゃあ怖くないやってこう飛び込める、なんかこうなんていうの、距離が近くなった、自分の中で心の中で安心できるようになったっていうような、なんか勝手に近づいたなって感じのに思ってたんですけど、そうでもなかったってことね。最初から近くにいますよ、はい、あ、本当ですか。まあね、そんな感じでちょっと誰一人としてみんなが怪我するっていうトークテーマになってしまいましたが、ちょっとね YouTube ライブの方コメント来てるので読んでいこうと思います。お豆さん、お肌に潤いを肌荒れのことですね、病院行きます。お豆さん、瀬田さん落ち込んじゃった、わらわら、落ち込んじゃった。何よ、なんで黙るのよ。瀬田さんが落ち込んじゃった、はいはいはい、まあね、もうちょっと傷に塩を塗らない会話をちょっとこの後心がけたいと思います。まあオールナイトニッポンアイやらせていただいて、いろいろこう私もまあ最初はすごく書き込みをしてね、読んでるような感じだったにもかかわらず、今はちょっとだけね、お話意外と根に持つ、半年は結構保存できるタイプかな。まあでもいいんですよ、全然ありがたいです。まあそういうわけでいろんなきっかけをね、このオールナイトニッポン愛もらったんですけれども、気になるのが最初
12月までこの瀬田のオールナイトニッポン愛やりましょうというお話だったんですよ。なのでもうすぐ11月12月になってしまうじゃないですか。今後この来年から瀬田のオールナイトニッポン愛どうなっていくのかっていうのがすごくね、節丸さん、それ俺に聞くんですよね。はい、それはそうです。そうか、はい、リーダー、はいはいはい、終わっ、これすごいさ、ここで、うん、じゃあ年内で終わりですとか言うと、うん、ものすごい、なんかほら朝やんとかみたいな、なんかわかんないけど朝やんってちょっと例が古いけどさ、はいはいはい、うん、なんかびっくりみたいなさ、なんかだからそうすると僕ひどい人になりますよね。いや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 、だから、うん、あれなんですけど、年内いっぱいで終わりかなって考えてるんですよねって原稿に書いてある言わないでよって言わないと言えないくない、なんかそれ確かに、そうそうそう、いや、どっちにしてもそうですね。そうそうそう、いや、いろんなことを考えていて、すべてを、あの、まあ、全部ここで話せないところもあるんだけど、まあ、よくあるんですけど、卒業、うんうん、卒業、まあ、手のいい終了なんですけど、卒業、うん、かもしれないですね。それで、うん、ただ次のことは考えているので、もちろん、瀬田さんの、はい、まあ、事務所の方ともね一応一応ね、この原稿を書いた人ともね、そうそう、まあ、一応責任をシェアしてるみたいな、はいはい、でなんかやりたいと思ってるんですけど、うん、その今やっているこれちょっと途中からね気になりましたけど、うん、音ドラマっていう言い方って最初から結構してたけど、なんで音ドラマなんだろうと思って、あ、なんかラジオドラマって言わずに音ドラマって、はいはいはい、もちろん、ね、うん、ラジオ地上波じゃないからってもあるけど、うんうん、まあいいんですけど、そのすごい音ドラマって言い方は確かに他ではないかもしれないと思いながら、いいなと思いつつ、それはドラマまだ完成してないので、うん、まあそれをどっかに引き継いでいく形でやっていきたいなと思っております。そうですよね、はいはい、せっかくねオーディションしてね、うん、1話2話まで録音して、終わりですって、それはね、うん、悲しいですからね、確かに、はい、続きをねずっとあれから今日流した後の、うんうん、その後もあるんですけど、それもまたね、はい、三枝くんが書いたものを聞いてちょっと俺鳥肌立ったんでね、お、はい、うん、で最初の2つよりも鳥肌が立ったので、わ、それでだから、はい、だからこうなんかあって、うん、だからこういうのでなんかこう話しながら作っていくっていう、こう連続的に、うん、僕さすがに職業柄ドラマを連続でやったことないんですよ。へえ、要するに特番で一発を作るっていうのはありますけど、はい、なんか考えながら作るっていうのは初めてだなと思った、うん、はいはいはい、ドラマをね、うん、でそうするとすごい変化し始めて、うん、言えることもたくさんできてきたんですよ、うんうん、でそうするとやっぱりこうだんだんこうボルテージが上がっていく感がちょっと自分で感じられて、うんうん、もっともっと上げたいなと思うんですよね、はい、だからそれがだから例えばドラマがラジオ音だけに限らず、例えば、まあ、例えばの例で言えば、うんうん、それが例えば舞台になるとか映像になるとか見える形にするとか、はいはい、そういうことっていうのはやっぱり考えたいなとちょっと思ってるんですよね。そうですね、うん、だからなんかまあこの小説初めて書いた時もまさかこういうふうに音ドラマになるなんてこと全く考えずに書いていたし、うん、でノートだけで限定的な公開だったんですけど、音ドラマになることでこうやって瀬田のオールナイトニッポン愛だったり、うん、ノート以外の人たちにこう発信できるようにちょっと大きくなってでそれをさらに温めることでもっとなんかなもっと大きい何かにこう成長していくお話ってとっても夢があるかなって思いますね、うん、まあそれに そ,、ね、そんななんかこ う, そ う, そ う, う動き出しそうな予感はとてもこの、はい、東京地下2階の音ドラマには感じていて、はい、そのようになれたらいいなと思っております。瀬田さんが持ってるアイデアがどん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 成長していくみたいなことをいろんな形に、ね、うんうん、していく方法でベストなプラットフォームを選ぶとか、うん、ベストなやり方を選ぶってことなんじゃないかなと思いますね。まあね、そうですね、今回声優さんっていうより職業の声優さんじゃなくって職業は俳優さんとして演技をやられてる方を中心に、うんうん、選ばせていただいたっていうのももしかしたらねその方たちが演技もできるかもしれないですし、うん、なんかねいろいろ膨らみがありますよね、うん、一番すごいと思ったのは、うん、オーディションというか選んでる時の印象があるじゃない、はいはい、それが作って聞いて繰り返し聞いたりするうちに全然その印象が違ってくるわけ、はいはいはい、でオーディションの時に印象的だった人より、
オーディションの時にポカンとした思った人の方が今は印象的ですごく個性的に聞こえてきたりとか、はい、なるほどって僕すごく思った。だからそのやっぱり、うん、ある程度時間とか熟成の時間がないと本当にわからないんだなみたいなのがちょっとあって、うん、もうすでにその三枝君にそのことをちょっと相談はしたんだけど、うんうん、ね、まあね、そうやって変化していくことで多分三枝さん自身もこう、うん、今多分ですけどこう今回の企画は、最初から最後までボンと作ってそれを作りましょうじゃなくて、うんうんうん、作りながら今やってる途中なので、多分結構変わってきますよね。でも僕も本当にこんな形初めてですから、はい、打ちはめ聞いてみましょうで、はい、でまあ分かるんですけど、今後の原稿まだ書いてない部分もちろんあったりしてっていうようなのが初めてなんで、はい、で原作者の方とお話をしみたいな、うん、まあ信用できないって言われちゃったけどもうね、あ、全然いやいや全然大丈夫ですよ、いじっただけですうん、うん、そうそうそう、だからすごい不思議ですけど、うん、でもすっごくやりやすいですし、あ、うん、そう、逆にそうですか、うん、はいはい、その信頼できる皆さんと一緒に話しながら、うんうんうん、ね、だからこの今この話を聞いてもらった後にこの後ね、東京地下2階聞いてもらいますから、皆さんねその今話した話を頭の片隅に置きながらぜひ1話2話聞いていただきたいなと思います、うん、はいはい、ということで、ちょっと1曲聞いていただいてからその後音ドラマ、スタートでございます。それでは聞いてください。瀬田であと1ミリ足りない人生。
聞いていただいたのは瀬田であと1ミリ足りない人生でした。ということで、先ほどねラジオドラマの音ドラマのね東京地下2階の話をいくつかしたんですけれども、もうね皆さん話忘れないうちに、早速聞いていただこうと思います。前回お流しした東京地下2階の第1話から、聞いていただこうと思うので、前回聞き逃したよという方も、ぜひ、1話から聞いてください。それでは東京地下2階音ドラマスタートです。信号が変わると一斉に数千もの人々がスクランブル交差点を行き来する。こんなにたくさんの人がいるのに、私の探している相手はいない。愛と迎えた最後の朝からもう2年が経過してしまった。おはよう。すぐご飯だからね。ありがとうございます。いよいよだね、ライブ。愛はちゃんと眠れた？はい。私はシミュレーションしすぎてなかなか眠れなかった。あ、そういえばお母さん今日は来てくれることになったの？はい、大丈夫だそうです。だったら愛はそっちの方が緊張してる？かなり久々の再会でしょ。そうですね。あの団体にはお母さんまだ入ってるんだっけ？と思います。もしかして愛を連れ戻しに来るのかな？もしそうなったらどうしたらいい？私全力で止めてもいい？はい、そうしてください。愛と暮らした日々の記憶は今も一つ一つが鮮明だ。でも全ては過去の記憶。今は家に帰っても愛はいない。突然渋谷の街に現れ、突然消えた。それでは続いてまやかしの皆さん、マイクリハお願いします。はーい。お一人ずつお声をもらえますか？はい、まやかしのまいこです。今日はどうぞよろしくお願いします。私は、はい、OK でーす。次の人。ハイネです。どうも。あー、もう少し喋ってもらえます？そうだよ、もっと喋らないと。私だったらさ、あ、すいません、あのハイネさんお願いします。ごめんなさい。はい、ありがとうございます。では次はイザベラさん。ララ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 、助かります。では最後、愛さん。はい、愛です。もう少しお声ください。愛です。愛と言います。今日はよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。では立ち位置の確認させてください。高橋さん、お疲れ様です。今日はよろしくお願いします。こちらこそ。あの子ですね、噂の愛ちゃんは。でもあんな逸材が本当に街歩いてたんですか？たまたま目の前を。この時代にまだそんなことあるんですね。うん、僕も頑張ってスカウトしてこないと。まやかしに愛が加入して、私たちの名前は SNS で拡散された。まやかしって知ってる？俺も気になってた。マイコってこれ何？顔だけでファン。聞いたことある？歌もいいよ。まやかしのライブって次いつ？ライブ行くなら一緒に行きたい。アイちゃん会ってみたい。私、日本放送の者ですが、まやかしさんのスケジュールの確認でお電話したんですが。弊社主催のオフェスにですね、まやかしさんのご出演お願いできないかと。いやいや、ないのは重々承知しておりますが、30分だけでもいいんです。まやかしさんが出演してくれるなら、あの取り手を迎えしてもいいとスタッフ一度考えておりまして。あの頃私たちのスケジュールは速攻で埋まっていった。売れるってこういうことなんだ。呆然としながら身を任せていた。
決まったぞ、決まった。何が？ライブだよ、ライブ。ん？ライブ？ライブならもう決まってるじゃん。違うよ、ワンマンライブだよ。誰の？まやかし。マジで？そう。どこでやんの？渋谷 XXL キャバ1300。よっしゃ。売れる、どんどん売れる。もう怖いもんなんかない。あの頃の私たち、いや少なくとも私はそう思っていた。聞いていただきました、東京地下2階第1話ということで、どうでしょうか。もう私何度も聞いてるんですけど、多分お二人もね何度も聞いてると思うんですけど、まあここからいよいよ始まるぞというね、始まりにふさわしい第1話になってるかなと思います。じゃあ続けて今日初公開でございます東京地下2階第2話お聞きください。それにしても MC 多すぎるな。2年前のワンマンライブの前日、私たちは都内のスタジオでリハーサルをしていた。いつもの30分の4倍だしね。でもそんなに喋ることないよね。だからそれをどうにかひねり出さないといけなくてさ。別に長いからっていいんじゃない？いいって何が？ MC の回数そんな増やさなくてもいいんじゃないの？え、だってライブ2時間もあるんだよ。そうだけど、今はその中にたくさんの MC を小分けに入れようとしてるんでしょ？うん。逆でさ、小分けにするんじゃなくて一つか二つにまとめちゃえば、本当にみんなが言いたいことをちゃんと効果的なところで時間を多めに取って話すっていうか。一個一個の MC を長くするの？そう。なるほどね。あ、でもそれもいいのかも。短いのたくさん入れるより長いやつをいくつか入れて、その分みんないつもより濃いめの喋りを入れるとか。その方がハードル高くない？舞子何か喋れることあるの？え、私なんだろうな。ほら、ないじゃん。あるって。ちょっと待って、考えてみる。別に格好つけたこと言わなくていいんじゃない？私たちのワンマンなんだから。うん、そうだよね。で、何かあった？ひとまずね、感謝の言葉は絶対言いたいよね。確かに感謝だよね。あと嫌われちゃうかもしれないけど、私がどんなにダメ人間だったかってことも話したい。ダメ人間って男の話？そう。あんまり生々しいのはダメだよ。そんなこと言わないよ。なんていうかさ、ダメ人間だったんだけど、まやかしのおかげで人間らしくなれた気がしたって話。どういうこと？簡単に言うと、自分の価値が欲しかったんだよね。何人もの男をキープしてる私ってすごくないって。それでプライドを保ってたみたいなところあってさ。なるほどね。私ってさ、イザベラみたいに歌が上手いわけでもないし、ハイネみたいにクールにはなれないし、アイみたいに綺麗でもない。だからなんか小粒なエピソードで勝負するしかなかったんだ。だけど自分の価値ってちゃんとここにあったんだなって。まやかし、そううまく言えないんだけど、今の私は私ってすごいじゃんって自分で自分を褒められるようになったの。それは確実にまやかしのおかげなんだな。それはほんとよかったね。うん、男をキープとかそういう表現を省けばいい話。マイクはそれでいこう。じゃあ私の次はハイネの番。ハイネは何話したい？私は舞子みたいにかっこいい話なんかないよ。ずるい、言ってみないと分かんないじゃん。私も正直こんなことになるなんて思ってなかったのは確かだよね。以上。
それで終わりはずるすぎるからね。こんなこと言っていいのか分かんないけど、私にとってのまやかしって大学に行ってる間のサークル活動みたいな捉え方だった。おっとっとっと、爆弾発言ですね。あ、いや今はもちろん違うんだよ。でも最初はそういう風に思ってたの。ごめん。でも最初は趣味として音楽やって学校出て就職して老後は年金生活する予定だったの。老後ってあんたいくつよ。なんていうか、とにかく全部が普通でよかった人間なの。有名になりたいわけでもなかった。でもそれって矛盾してるじゃん。だったらなんでアイドルしてんのってことだし。だからこれも正直に言えば誤算というか、いつの間にかそこにいたら竜巻に巻き込まれちゃったっていう気持ちの方が強いんだよね。誤算っていうのは思っていたのと違ってたってこと？それも違うし、うまく言えないんだけど、とにかく最初はすごく軽い気持ちだったし、すごい受け身だったの。深く考えてもいなくてさ。だから風任せに生きてたらここにいたっていう。それで今はどう思ってるの？竜巻に巻き込まれてよかったって思ってる。だってあの時まやかしに入ってなかったらこんなに面白いこと経験できなかったからさ。だから人生って予想外の連続で、それが楽しくもあるんだなって今は思ってるの。だから出会ってくれてありがとうって言葉、それをメンバーにもファンのみんなにも言いたいかな。最後に急にいい話になったね。私は以上。イザベラは？なんかこの流れだと力入っちゃうね。いいの、思ったこと話すんだから。うん、私も同じようなもんかな。二人の話を聞いてて感謝の気持ちは話したい。で、メンバーのみんなには謝罪したい。なんで？それで言う決めた。うわ、最低。違う。このグループに入った動機のこと。動機？そんな不純な動機だったの？なんていうか、話したことあるか分かんないけど、私の青春ってさ、音楽に全部捧げてきたような人生なわけでさ。うん、それはある程度は知ってるよ。音楽で成功するっていう夢のために全部を捧げてたの。それで成功する自信もあった。でもさ、音楽が楽しかったのって音楽を始めた頃だけで、続ければ続けるほど生活が苦しくなるでしょ。続けても続けても出口が見えないし。だけどここまで続けてきたのに今頃やめるなんてもったいないとか、いろんな理由をつけて結論を後回しにしてさ。それでいて何か決定的に諦められる出来事が起こらないかなって思ってたんだ。もしくは決定的に報われるとかね。どちらにせよすごく人任せだった。そんな中で行き着いたのがまやかしだったの。これでダメならやめよう、きっぱり実家に帰ろう、これが本当の本当に最後って思ってたの。このグループに私の音楽人生の決着をつけてもらおうって勝手に思ってた。今まで散々偉そうにしてきたけど、本当はダメダメアーティストだったんだよ。ごめん。そんな謝るようなことはしてないよ。そうだよ、私もイザベラには散々助けられた。ありがとう。あの、ん？決着はついたんですか？うん、よかったです。うん、ありがとう。じゃあ最後は愛だね。私は思ったまま言えばいいんだからね。はい。大丈夫？せかさないの。私は善良な子供のまま置いて死んでいくのだと思っていました。いきなり重くない？最後まで聞いてみようよ。はい、いいよ、続けて。はい。私は餌を毎朝与えられて死ぬことはできない。でも小さな檻から出ることもできない。そんな毎日を歩んでいつか死んでいくと思っていました。それはそれで小さな幸せもありました。けどある時
このままでは人間になれない気がしたんです。そんな壮絶だったんだ。はい。それである日一旦外に出てみようって思いました。持っていたのは少しのお金です。行けるところまで行こうと思いました。着いたのは渋谷です。そこで高橋さんに会った。はい。全部が生まれて初めての経験でした。もう一つの人生が始まる気がしました。でもものすごい災難に遭うかもしれないとも思いました。災難はあった？いいえ、皆さんが私を守ってくれました。だから今度は私が皆さんを災難から守りたいのです。皆さんが決めた皆さんの目的地にたどり着けるように今は祈っています。そっか、祈ってくれてたと。はい、ありがとう。いいえ、じゃあとりあえずよしとしようか。これだけ喋ることがあれば大丈夫でしょう。あとはここに精査してもらって。うん、じゃあ明日だね。はい。みんな、とにかくみんな悔いのないように行こう。うん、はい。2年前の夏、初のワンマン、1300人のお客さんが入っていた。でも、お客様にお知らせいたします。本日の公演は主催者の都合により中止が決定されました。繰り返します。本日の公演は主催者の都合。今日午後、人気アイドルグループまやかしの単独ライブが急遽中止となった出来事で、所属事務所が公式にメンバーが行方不明になっていることを認めました。行方が分からなくなっているのはまやかしメンバーの愛さんです。所属事務所は愛さんの立ち寄り先を捜索するとともに、警察にも捜索願いを出しており、ファンからは困惑の声も上がっています。2年前、愛は突然渋谷の街に現れ、突然姿を消した。ワンマンライブの開演15分前に、怒り、悲しみ、絶望、いろいろな感情がごちゃ混ぜになり、マスコミも面白おかしくニュースにしたため、私はあの頃の記憶が一部消えている。でもある時日記を見つけて、一つの感情が強く湧き上がってきた。もうしばらくしたらハイネがやってきて、そろそろご飯にしようって言うだろう。そして二人で静かに朝食を食べる。それが私たちの朝だ。家を飛び出す前の私の朝は違った。あの人の料理は美味しいけれど、ご飯を食べる時間よりお祈りの時間の方が長かった。でももうあの頃の記憶は私から遠く離れている。離れている。愛は私と過ごした日々に人間らしい自分を感じていた。だから愛がそれを望んでいるかどうか知らないものの、私は愛に会いたいと思った。だから2年が経った今も私は愛を探している。愛、そろそろご飯にしようよ。返事はない。いかがだったでしょうか。聞いてくださっている方もね、ぜひ YouTube ライブの方で率直な意見お待ちしております。
今回出演者、の紹介をしていきたいと思います。愛役平井里奈さん、ハイネ役大島彩香さん、マユカ役小島みなみさん、イザベラ役高石舞さん、マネージャー高橋さん役、長尾哲平さん、スタッフ役関浩二さんでございました。というか重厚感がすごくて、一気に私テンションがやっぱり多分おそらくね、今日初めて第1話第2話と続けて聞いたよという方には結構ねパンチのある重みのあるね、2話になったかなと思います。お二人どうですか、感想の方は。いや、愛どこ行ったんだろう率直にね率直にそうだね、はい、そういう気持ちになりますね。そうですよね。愛どこ行ったんだろう、ハイネが探してるよ、はい、うん、しかもなんか愛ちゃんが匂わせに、愛ちゃんの過去のその発言がもしかしてこの時のことを言っていたんじゃないのかっていう風に聞こえるようにディレイをかけて演出されていたりとか、なんか結構こう体力、まあ、聞く方も体力いるんですけれども、うん、なんかちゃんと聞くとすごくなんかこう面白いくなってきたなっていう印象がありますね。西草さんどうですか。自分でね自分で書いたから自分でね、はい、うん、いやでも本当、うんうん、そうこの1話2話で、まあ、結構全体の振りじゃないですけど、はい、うん、まあ、ある意味ここからスタートなんですけど、うん、はい、まあ本当、うん、今連続してちゃんと聞いて、うん、それがしっかりなっているなというか、使命使命といったところでしょうか。いやいや、お見事でございます。まあオリジナルのね方、東京地下2階の小説の方はノートの方で今も開示されているんですが、うん、その後の物語というか、こうなんて、愛ちゃんがいなくなるまでが、小説のお話だったんですけれども、うんうんうん、ラジオの場合は逆にこの1話2話でいなくなったんだっていうところからスタートする。だからなんかこうより小説も読んでもらいたいですし、よりなんかこれから愛ちゃんを探しに行くハイネの旅路になっていくのかなとかね、うん、まあどこまで今三枝さんが書いてるかによるんですけれども、三枝さんの手の内にありますその答えが好きに、まだ多分最後までは書かれてませんよね。はい、正直、はい、書いてないです。 3,4 話ぐらいまでですかね今は。はい、自分の中でもうちょい先もありますけど、あ、はいはい、そうですね。これね、原作者の私も 3,4 話目どうなってるのか知らないっていうだから、はい、もう本当に三枝さんが主導権を握っていると言っても過言ではない、今後の物語。あ、コメントが来ています。ちょっと読んでいこうと思います。お豆さん、めちゃくちゃ続きが気になる、愛ちゃんどこ節丸さんの気持ちと、いや本当本当本当どこっていうね、愛ちゃんどうしたんだ、いや探してるよっていう、もうそれが 今後ね、こうまさかの展開になるのかなって、うん、皆さんねぜひ、次続きも気になっててください。マグロいっぱい食べたいさん、続き気になる、早く聞きたいだそうです。まあそうなるようにね、しめしめってところですね、うん、はい、そうなるように作ってますよとそりゃそうですよっていうね、まあそういったわけで、今後はねまだこの演者さんの方たちと、ここまでしか撮ってませんから、ここからまた続き、節丸さん、三枝さん、よろしくお願いしますというところでございます。はい、今後ね、最初にお話ししたんですが、まあ本年度で、一応瀬田のオールナイトニッポン愛、今の本年度で、なんて言いました私。今年でね2019年いっぱいで、瀬田のオールナイトニッポン愛がねこの形から変わるんじゃないかっていう話をちょっとしたと思うんですが、この東京地下2階ね、まさかここで終わるなんてことはございませんから、ぜひ皆さん心配せずに最後まで続きが気になってらっしゃるね、気になってくれてらっしゃる方たち、ぜひ最後まで追ってください。愛ちゃんはどこなんでしょうか。まあそんな感じかな、はい、じゃあ瀬田のオールナイトニッポン愛今後どうなるか決まったら、それも三枝さんじゃないわ、もうなんで私三枝さんと節丸さんがごちゃごちゃになるんだ、節丸さんがね、教えてくれるでしょう。はい、はい、ということで、私ちょっと告知していいですかね。
12月の26日ワンマンライブがございます。塩コショウ少々ボリューム3ということで3回目のワンマンライブを青山のピースオブケーク、ノートのね会社なんですけれどもイベントスペースで19時から開催します。クリスマスの翌日皆さんぜひ、開けて私に時間をください。来週の水曜日はザ・スーパーボールの佐々木陽吾さんと一緒に19時から、おしゃべりします。あの曲作りの回でございます。前回サビの、1,2 行ぐらいできて、そこで終わりにしてるんですけれども、来週はねサビ最後まで作れるのかどうかという、皆さんぜひこうご期待を。そして明日も明後日もショールームやらせていただきますので、ぜひ今後もね、今日で66日間毎日配信してますが67日目もよろしくお願いします。ということで今日は本当にありがとうございました。じゃあ節丸さんでした。はい、はい、ありがとうございました。前草さんでした。びっくりした。ありがとうございました。で声のね、声どっちか分かんないかなと、はいはい、じゃあ皆さんで、はい、ポップにバイバイって言いましょうか。ポップに、ポップに、はい、せーのバイバーイ。